私はクマール・パル・ウィンと申します。インドから参りました。めっちゃ嬉しい。新しい部品を見て技術をもらいます。全部漢字で書いているからちょっと難しいだけど上にひらがな書いてから簡単です。先生たちいつもサポートする。だから大丈夫です。問題ない。超接戦です。中国人です。状況は楽しい。車についての日本の言葉はちょっと覚えてにくいので。バンダリマダンです。勉強とかいろいろな実習とか友達と先生で一緒にやりますから心から楽しい。漢字とかちょっと難しいですからみんなで頑張った方がいいです。自動車、日産、日本で働きたいです。日本は世界一番車生産の会社はとても有名なことです。日産の車体生産会社働きたい。あと GTR についての仕事は働きたい。この過去はとても好きです。